Hayır Hai Lekiş. Selam. Selam. Görüşmegenge 2 ay. 2 ay. 2ヶ月お会いできませんでした。お久しぶり。お久しぶり2です。ヶ月ぶりですね。 2ヶ月ぶりです。 Nindi yangalıklar. なんか新しいニュースはありましたか？ Nindi yangalıklar var. Nişi haller. Minem Turan konen Oh, 6 iyun ide. 6 günde. Oh, 6 oldu. 6 iyun'inde. Kutluyuz. Doğan günün kutlu olsun. Kutlu olsun. Rahmet. Minem dürüstlerim bilen hoşladım. Işıraştık. Aa, Işıraştık. yemek yedik. Hoşladık. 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 Hoşlarınız temli bulsun. 役所役所。今日は4回目ですね。はい。今日は疑問詞と、はい。あと、また千葉市語の絵本を使って、今日はタタール語で動物の名前を、はい、勉強していきたいなと思います。じゃあちょっと今日は、はい、疑問詞なんですけど、まあ、こんな疑問詞があります。じゃあちょっと読んでみて。じゃあギルナ読みますので、タタール語で読むので、続いて読んでみてください。Nerse? Nerse? 何っていう意味ですね。何ですか？何ですか？何っていう意味です。Kim? 誰？ Nindi? どんな？ Niche? どのくらい？ Koysu? どの？ Nişek? どう？ Nige? なぜ？ Koyşan? いつ？ Koyda? どこで？ Koya? どこへですね。この中で聞いたことあるの疑問集はありますか？はい、結構あります。Nerse, Nindi, Nişek, Koyşan? Koyşan, Doğan gününüz Koyşan? 会社の。Koyda. はい。まあ、大体これだけ覚えられれば、ほぼ疑問詞は問題ないですよね。そうですね。ちょっとそれぞれ簡単な例文を作ってありますので、読んでいきましょう。Nerse? Bu nerse? これは何ですか？はい。ですね。はい。あとでその動物の名前いっぱい出てきますので、ブンネルセ。はい。これは何ですかって使えると思います。じゃあ、これ簡単ですね。次いきます。はい。どうぞ。Kim? Bu kim? これは誰ですか？この方は誰ですか？日本語書いてませんね。この方は誰ですか？です。はい。Bu kimnin kitabı? これは誰の本ですか？という意味です。はい。まあ、日本語と一緒ですね。誰の。これはヌンが。ヌンはの。誰の。ギター。ちょっとブーっていうって形で三人称の接す美人がつきますけど、キムヌンキタブっていういう形になります。名詞と名詞がつながると、2つ目の名詞の語尾に少しこうマークがつくんですけど、結構それがタタル語とかチュルク書を共通した文法なんですけど、はい、もうこれもキムもまあ名詞みたいな扱いで誰の本ですっていう、はい、形になります。そうですね。あと疑問詞を使うと、むめを
ああ、そうですね。はい。日本語だと、誰の本ですかってかがつきますけど、誰とかもあります。タタログでない。タタログの場合は、キムヌンキタブムとは言わないですね。はい。疑問詞があれば、ムとか前は使わないです。覚えてるかな、サリアさん。でも覚えてます。ムですね。ムと。よくム前はムを使いますけど、疑問詞がある場合はムを使わないですね。はい。じゃあ次いきます。ニンディ。ニンディケシェ。ニンディケシェ。どんな人ですね。ニンディはどのようなという意味です。はい。ヤポンオルマス、ニンディブラ。ヤポンオルマス、ニンディブラ。日本のリンゴはどんなものですか？どんな特徴がありますかっていう。ニンディブラ。ゾーブラ。ゾー。大きい。大きいですね。ゾーブラ。ボール。甘い。甘い。とても甘すぎる。ボールブラ。ゾーブラ、ボールブラ。ニンディ、ロマン、ヨザさん。ニンディ、ロマン、ヨザさん。どんな小説を書いているのですね。どんな小説で、そうですね。ヤザースンは現在形ですね。君は書いてるっていう表現です。はい。ちょっとここにね、ちょっとちょこちょこっとメモしてたのが、日本語だと、どっちの、どんな感じ？どのか。ニンディ。そう。どの、例えばこれ、野菜ニンディ野菜、どんな野菜とか、どんな、果物って書いてあるんですけど、結構ニンディと返すっていうのは、よく似た表現なんで、はい。ちょっと。そう、よく似てます。よく似てるんですね。いくつか3つぐらいあったら、どの野菜とかいうふうに、これは回数ですね。選ぶ場合は。選ぶときに、はい、回数を使う。回数。場合によっては、回数、ヤシルチェとか、回数示しって言っても、通じる場合はね、ありますので。次いきます。次、ニシェ。どれくらいの？どれくらい？Sizge niçe yaş? Sizge niçe yaş? あなたは何歳ですか？はい、サリアさん。秘密ですか？niçe yaş tuldu。でも今日ちょっと数字をやりましょうね。数字。1からとりあえず10まで。はい。でも10歳。今日1から10まで。ユザカダリフォン。いや、動画がないんだよね。100までね。はい。で、さっきの表になかったんですけども、どれぐらいのっていうときに、キュープマっていう表現を使う場合もあります。ちょっとこの例文読んでもらいましょう。はい。Bu kitap küp metra。Bu kitap küp metra。で、この本はいくらですかって聞くときに、キョプムトラっていう、キョプムっていう表現があります。もともとはキョプムっていうのは多いですかって意味なんですけど、たくさん多いの意味で、クップメ。高いですかみたいな感じ。クップメ、クップメトラ。と、もう一つあります。ブキタ、ニシェ、スントラ。ニシェ、スントラ。スンは、このニシェは、ニシェとプラススン。スンはルーブル。ルーブル。ルーブルはスン。何ルーブルですかっていう表現。また、ブキタ、ニシェ、イエントラ。ニシェ、イエントラ。イエン。ニシェ、イエントラ。はい。何円ですか？何円
ですね。うん、いくらですか？ですね。なんこのトゥラは動詞で現在形トゥルの動詞ですよね。トラは、ドルよ。ドルよと、あと、その状態ですかっていうことですよ。の状態でそういう状態ですかっていう感じですよね。はい、そうです。ボラに似てるよね。ボラに似てる。そう、トラ。でも、トラは、トラですね、トラ。止まってる意味、感じだね。止まってる意味も、トラ。立っている。立ってるもトラ。住んでいるもトラ。ミントラム。ミン大阪だトラム。サリア、東京だトラ。東京だトラさん。そう、トラ。いくらでその前は、キョブムトラっていう。言います。はい。あとこれも。はい。Күp وقت oldu? Күp وقت oldu? どれくらいかかったですね。過去形ですね。はい。どのくらいの、バケットは時間ですね。アウドは動詞で過去形なんですけど、取る、元は取るって意味ですよね。だから、時間を奪ったというか、時間を使ったというか、どのぐらいの時間かかりましたっていうときに、バケットアウド。はい。こんな表現もあります。じゃあ、次いきますね。次が、はい。Qaysı şəhərə bardınız? Qaysı şəhərdəki bardınız? どの都市、町に行きましたかですね。Qaysı şehirdeどの町に行きましたかあなたは。シャハルガは町。そうですね。シェヘル系ですね。例えば、ヤポニアだ、サリアさん。ヤポニアだ、Qaysı şəhərə bardınız? 東京シャハルガバールデンスだから行きましたかですね。そう。Qaysı şəhərə bardınız? 例えば、大阪、京都、名古屋。bardınız mı? Qaysı? どの町に行きましたか行ったことありますかみたい。奈良シェヘルゲバールデン。奈良シェヘルゲバルデン。今回、奈良シェヘルネバルデン。シェヘルネ。シェヘルネなのなります。そう。Qaysıシェヘルゲでも、奈良シェヘルネ。シェヘルネ。書いてく書きます。でもあれってありますよね。なんか、例えば、どこの町から、なんか、エリメタウ。からの時は、そうです。たまに逆に、町の名前の後に、なんかちょっと少し入れますよね。エルメットはそのまま、エルメット。シェヘル、エルメット、シェヘル、エをつけます。エの語尾。エルメットの、エルメットシ、でもの意味で、そう。ナラ、シェヘルネ。シェヘルネ。バルダム。と、例えば、からの場合は、エルメット。書きました。エルメットですね。エルメット。見えない。エルメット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 。シは、エルメットシェヘル。プラス、シェヘル。シェヘル。なります。都市町シェヘル。でも、エルメットシェヘル。これは、名詞、エルメットという名詞とシェヘル詞っていう動詞がくっつくと、シェヘルの後にっていうマークがつくんですよね。ということですね。だから、エルメットシェヘルね。例えば、エルメットシェヘルね、バーダン。ここはまたね。でも今回、からの場合は、ダンデン、トンテン、ノンネン。
シェヘルン。今回はね、2つ円になって、年になります。エルメッシェヘルンネン。ミンエルメッシェヘルンネン。もし来た場合は、キルデム。来ました。ミンエルメッシェヘルンネン、キルデム。مين أرمت شهردن كلدمいいかな。はい。これはさっきのやつと一緒なので飛ばします。はい。次ですね。はい。Niye? Niye siz kişi kilmediniz? Niye siz kişi kilmediniz? どうしてあなたは昨日来なかったのですか？Niye?次の例文は、Niye cevap vermişsin? Niye cevap vermişsin? Niye cevap vermişsin? なぜ答えないのですか？Niye はなぜ、どうして、理由を聞く表現ですね。はい。Niye。風邪ひいたなんて。風邪？Çünkü salgın tidi. Salgın basamı. Tidi.風邪ひいた。寒さが触った。風邪をひいた。風邪をひいたはsalgın tidi. Ka ağırdımですね。ağırdım。Çünkü ağırdım。そうですね。今回は2は何ですね。このゲの語尾は何のためにみたいゲ。逃げ。なぜ。逃げ。他にあるんですか？なぜの表現。なぜ、niçinってのは。niçin逃げ。nerse için nersegeが短くなったのが逃げだよね。そうです。nersege逃げ。なんかネルセゲの方が聞いたことある気がする。そうですね。ネルセゲを使う。逃げも使うけど、ネルセゲ使う。Nersege kişi kilmediniz. Nersege cevap vermişsin. トルコ語だと、ニエとニチンとネデンってあるじゃん。ただ、ネルセデンっていうのはないんだよね。ネルセデン。ない。ニデン。まあ、とりあえず一つ覚えておけばいいよね。逃げ。そうですね。逃げとはネルセゲ。じゃあ次、いつ？コイシャンキレスン。いつ来ますかですね。これも、まあ、キルっていうのの、現在形の君ですね。合ってるね、これ。キレスン。合ってる。キレスン、コイシャンキレシェクスン。コイシャンビルゲレブラシャク。いつはっきりしますかですね。これはいつで、ビルゲレブラジャック。ブラジャックまだやってないんですけど、未来形です。はい、将来を表す。はっきりしますかっていう、これは確実に将来って分かってるので、将来形を使ってます。未来形を使ってますね。会社。Doğan günün Qayşan. Seriyenin doğan günü 6 iyun. 6。覚えやすい。じゃあ次。Qayda yaşaysın. どこに住んでいますかですね。Qayda。どこに住むという動詞の現在形ですね。どこに住んでますか。Sen qayda yaşaysın. あなたはどこで働いていますか。はい。
Koyda yaşlıysan, koyda yaşaysın. Koyda Tokyo'da daを使うだ。東京だそれともだだ。東京だ、大阪だ、yaşayım. Min Tokyo'da yaşayayım, min Tokyo'da yaşayayım. Yaşayayım ve hatarakimasu. Yaşayayım, yaşayayım. 会社は会社会社。日本の会社。şirket.会社。Firma. Firma, kampanya. Japon kampanya. Japon kampanyasında yaşayayım. 例えば、じゃあ、サリアさん、sen koyda yaşlısın? Min Japon firma yaşlı. Japon firmada yaşlısın. Yaşlıyım. Japon firmasında. になるけど、でも、Japon firmada yaşlıyım. Japon firmada yaşlıyım. いいけど、でも、正しいの。Japon は日本のフィルマは会社、フィルマス。これは日本会社。日本の会社。フィルマス。スをつけます。はい。で、またプラスだのために、フィルマスんだになります。フィルマスだっていうふうに言わないんですよね。フィルマスんだ。なぜかだの前、N を入れるんですね。フィルマスんだ。言いやすいからだと思いますけど、ヤポンフィルマスんだ、イシリン。名詞母音で終わると、S を使う。フィルマス。さっきのシェヘル、シーンでだからシェヘル、だけをつけました。同じシェヘル、でもフィルマス。すんだ。これを今度やんなきゃいけないね。この説明をね。そう、この説明また。別にもうヤポンフィルマダイシレムって言っても全然通じるよね。そう、全然大丈夫です。ヤポンフィルマダイシレム、ヤポンフィルマ。でも、ヤポンフィルマスンダイシレム。正しい。ヤポンフィルマスンダイシレム。東京şehirinde yaşayayım. 東京şehirinde yaşayayım. ここ、そう、koyda yaşaysın. 例えば、東京、şehir、プラスSいらない。şehir。inde yaşayayım. OK。でも、東京でyaşayayımでもいいんだよね。東京でyaşayayım。もちろん、東京でyaşayayım、東京şehirinde yaşayayım。そうですね、シェハルを使わなくても大丈夫です。はい。じゃあ次、どこへKoya. Kopşakını koya koydum. 袋をどこに置いた？この袋はもっと大きな袋。どんな袋？袋はこの米袋みたいな大きな袋。そう、もっとゴミ袋。じゃがいも入れるやつもっと大きい。コプシャクと言います。でも、コプシャク。これは目的格っていうのかな。カプシャク袋をどこに置いた過去形君はですね。はい。はい。Koya küçündün. どこに引っ越しましたか？どこにで、クシャンっていうのが引っ越すっていう動詞で、過去形、君はですね。
どこに引っ越しましたか、引っ越したっていう表現になります。そうですね。どこに行ったとか、時にも、Koya bardan。Koya bardan。Koya bardan。Яки Koya күшендің。東京。東京がкүшендім。東京がкүшендім。Японияға күшендім。Японияға күшендім。Японияға күшендім。これで疑問詞は以上ですね。はい。で、今日はちょっとあれを、ちょっと数詞をやろうと思います。で、こっちじゃなくて、なんだ。あ、これか、そういうのか。まず音流しますね。ウイグル語。今聞いてそうです、ね。Bir iki iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz onこれと思いますか。動物はタタール語でハイワンって言います。ハイワン。ハイワンなる。はい。これは続きで、ちょっとこれ、どれがどれかやってる。そう。まずはこれ、チュワシュ語でアルハル。タタール語でトウテケス。日本語アルガリっていうのはアルガリ聞いたことない。これ、寒いところにいる動物かな。でも、タウは山。テケは羊。だから山のヤギこのフィルマス出てきましたセ。ヤポンフィルマスみたいな。タウテケセ。山の羊。なるほど。アルガリ。じゃあ次、サイガク。クルケジェス。サイガ聞いたことない。ない。そう。これでもただりさんにいるのかな。クルは、草原。草原。ケジャはヤギ。このセは草原のヤギ。クルケジェス。そうですね、これ、サイガク。聞いたことないな。でも、サイガクとか呼ばないんですか？サイガクの方が聞いたことあります。そうですね、ロシア語でもサイガク。日本語でもサイガ。そう、英語でも。この辞書すごいなんか世界中の動物があるから知らない動物も結構あるんだよ。面白いですね。すごい、めっちゃ詳しい。トゥエ。チュワシュ語でトゥエ。タタル語でディエ。ラクダ。これはトルコ語に似てるね、全部ね。ベベ。これ似てるですね。トゥエ。じゃあ次へ。
ブロン。ボロン。ブロン。これはブロン。これも似てる。ブロン。あ、本当だ。チュアシュ語でポロン。ボロン。タタル語でボラン。ブロン。ブロン。ブロン。ブダブロン。あ、よくブロン。あ、でもポーランド書いてるよ。そうそうそう、ブダブロン。鹿の名前やな。そうそうそう。鹿全部、全部ブロンです。ブロン。このでかいやつは。Bu qirg'iy o'giz. Bu qirg'iy o'giz. バイソンかな。バイソンに見えるけど。そうそう、バイソン、ズブル、そう。qirは、この qir、でも、qirg'iyあります。qirg'iyは、野生の、o'gizは、エクス。お牛みたいな、牛みたいなね。牛。ロシア語でブック。ああ、はいはいはい。でも、これ、タタリさんにいないでしょ、これ。いない。ロシアって、いないです。アメリカ大陸にいない。アメリカですね。アメリカ。昔はいたのかな？あります。あります。でもなんか、特別のなんかそういう動物園じゃなくて、なんか守られてる動物。あそこにいるんだっけ？ポーランドの東の方にだけヨーロッパバイソン残ってるんだよ。います。ちょっとだけ残ってるんだね。なんかそう、危ないだから、なんかそういう特別なところで守られてる状態だから。そう。だから、カラギウゲス。カラギウゲス。あ、チベット。はい。ヤクはチベットウゲズ。ヤクでいいんじゃない？ヤク。日本語ヤク。でもチベットのウゲス、またウゲス。今回はウゲズ。でも、チベットのウゲズ。でも、このカラギは、キヨシ。安い。ワイルド。ウゲス。だからそのままウゲスだけ。A の語尾つけなくても大丈夫で。はいはい。この違いですね。ウゲス、ウゲズ。チベットウゲズ。で、次。欲しい。欲しい。欲しい。ヘラジカ。ヘラジカ、これ。欲しい。中和語でも欲しい。これはロス。タタリさんにいるんだっけ？もっと北の方、シベリアの方にいるんだっけ？そうですね、フィンランド。見たことないです。もっと北側。タタリスタンにもいるか。そうそう、いる。欲しい。初めて聞いた。欲しい。次。狼。タタログでブレ。チュワシ語でカシカル。なんかウイグル語でカシカルみたいな。カシカルでね。違う？関係ないし。カシカル。聞いたことあります。カシカル。じゃあ次バルス。ひょう？はい。雪ひょうだ、多分ね。雪ひょう。はい。バルスディオルス。タタリスタンのゲルプ。シンボルにも、はい。これ。ゲルプに。これ？これバルス。見ますか？ちょっとはい。私は実は持ってるんですけど、ちょっと。本当だ。バルス。かわいい。うちにもあったよね、ぬいぐるみね。どっかにあったよね。そう。動物園で。クルギズのやり方なんか伝統的ななんかわかります。バラネかななんかこれができます。これ実は日本の無地で売っています。無地で売ってるんですね。なんか無地でそのクルギスの文化のそういうコーナーがあって、なんかすごい可愛くて。かわいいですね。次、このジャッカルはシュー
ブルセ。シュル、ブルセ。シュル。シュルは砂漠。砂漠、シュル。ブルは狼、ブル。でもプラスセ。だから砂漠の狼。シュルブルセ。ジャッカル。次。スラウスン。スラウスン。スラウスン。大山猫。大山猫は、中和語でシュレベシ。ちょっと似てるね。スラウスン。リスですね、これ。パレスタインにいる。オク、お湯。お湯。オク湯。オクは白い。白グマ。白グマ。お湯はグマ。グマですね。白グマ。中和語なんてシュラ。中和語でシュロウパ。全然違うね。で、グマはあゆ。お湯。お湯。あゆ。あゆ。お湯。ウパですね。ウパ。何これくずり。こんな。こんな。こんな。タタルグでこんな。ロスマハ。わからない。じゃあ、キツネ。キツネはトゥルク。トゥルケ。トゥルク。中和語でティロ。ティル。ティロ。ちょっと似てるね。ティルキ。ティルキ。トゥルク。イノシシ。コバン。ドングズ。コバン、ドングズ。コバン、ドングズ。ドングズは、豚。中和語でヒルススニー。ヒルススニー。このススニーはシュシカバルケ。で、ブルスク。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 ヨーロッパアナグマ。アナグマ。プロシ。プロシ。中和語でヨパール。タタル語でジョファール。ジョファール。ロシアですもん。モグラみたいな感じよね、これ。モグラみたい、そうそう。モグラみたい。次、ソカルティシカン。ソカルティシカン。モグラ。ティシカン、ネズミ。ティシカン。ティシカン、ネズミ。目が見えないネズミ。ソカルティシカン。ソカルティシカン。モグラですね。ブルンドク。ブルンドク。かわいい。シマリス。シマリスかわいいですね。似てるね、似てる似てる。中和語でもブルンドク。ブルンドク。中和語でプはブがない。文字。でもベで読む。このブルンドク。ブルンドク。ブルンドクシマリス。で、オルラン。タタル語でエルレン。エルレン。ハムスター。一緒ね。ハムスター。かわいい。アンダートラ。アンダートラ。アンダートラ。マスクラット。知らないです。知らない知らないアンダートラ。大きなやつ。アンダートラの帽子。アンダートラというと、なんかアンダートラはシャッパー。知ってます。そうそうそう。で、スサル。スサル。スサル。ムナジロテン。テンの仲間だ。テンだね。テンですね。じゃこれは、ゾルコシオヤク。ゾルコシオヤク。トビネズミ。飛んでる。このゾルは大きい。コシオヤクはコシュラン。コシオヤク。なんか、この感じこの感じ。ちゃんと。オヤクは足。足。ゾルコシオヤク。ゾルコシオヤク。ゾルコシオヤク。すごいね。尻尾が長い。次。ヨッチェ。ヨッチェ。ヨッチェ。イズナ。わからない。中和語でユス。ヨッチェ。はい。で、シェシケ。シェシケ。シェシケ。ヨーロッパ、ミンク。ミンクは有名だよね。シェシケ。同じだな、シェシケ。
これもノルカの帽子、ノルカのコット、ノルカは。で使われる。そうそうそう、使う。ミンクったら有名だもんな。そう、クッシュ。クッシこのクッシュ。黒点。これもね、そう。マフラーとか。マフラーそうそうそう、クッシュのも、また帽子、コート、いろんなマフラーとか。大事ですね。仲間。次は、オクレクルペ。オクレクルペ。このオクは、いやですね。オクはついてる。オクレ。クルペ、ハリネズミ。ハリネズミ。オクレクルペ。オクレクルペ。で、ヤノト。アライグマはヤノト。で、クルペ。ハリネズミ。このクルペ。カマ。カワウソカワウソコンドス。ビーバーはコンドスと言います。似てるね。コンドス。クがフンなんだ。調子語の LA はカタログで S、Z です。Z だね。で、ウルクヤナ。でも、クヤンでも大きいです。ヤブのウサギ。ウサギはクヤン。ウサギはクヤンですね。これですね。ユムラン。北極ジリス。さっきの。ユムラン。バイバク。シュルケ。シュルケ。マーモット。で、ウルデク、ボロン。カモノハシ。カモノハシだから日本語と一緒ね。カモはウルデクで。ウルデク。の橋はこう、くちばしだから。ね、これはブルーンだけど。でも、タタログでブルーンは花か。花カモの花。カモの花って。橋はくちばし。次、マングスタ。マングス。で、オクトリケ。北極キツネ。はい。ね。そう。オクは白い。トリケ、キツネ。はい。はい。ヨル。レイヨウ。アンティローパ。これはアフリカにいるやつだよね。ここにいるのはアフリカですね。はい。アフリカの。ここに書いてあるなんかトロピックリ見えない。はい。じゃあ、カバーは、スウゲゼ。か、スイラ。水の牛。ウゲゼは、オス。スイラは、牛。牛全般ですね。そう、スイラです。と、フィル。ムグスボロン。サイ。このムグス。角ですね。角。でも花。角のような花。角の花。ムグスボロン。ジラフ。キリンですね。タピー。バク。ゼブラ。まだあったね。これは最後だっけ。これもアフリカにいる動物かな。パンテラ。多分パンテラ。ヒョウですね。はい。ゲパート。またカプラン。
カプラン。チータ。チータですね。と、スルプラン。スルプラン。ハイエナ。ハイエナ。プマ、タウ、アルスラネ。タウ、アルスラネ。プマ。タウは山。アルスラン。アルスラン。ライオン。山のライオン。プマです。で、レオパルト、コプラン、バルス。同じですね、このヒオ、チータ、ヒオまた。ライオンはオルスラン。オルスラン。朝食でもオルスラン。オルスラン。同じ名前もありますよね。名前もなんかありますよね。アルスラン。アルスランって名前ある？あります。はい、アルスラン。そう、アルスラン。アルスランベック。タタール人である？アルスラン。あるある。アルスラン。ライオン。ライオン。で、ティグルはユルバルス。ユルバルス。ユルバルス。またこのバルス。そうそう。島はユルを使う。このユル。島があると。島があるとユルバルス。で、ヤグワール。ヤグワール。でもそのカプラン、あとバルス。でもバルスはじゃあ3つぐらいバルスってなりますよね。なんか複雑ならないですか？だから結局アフリカに住んでる動物だからタタール語も曖昧なんだろうね。ね。でも猿もあったよね。猿もチンパンジーもゴリラも猿だけど。ね。そう。まだある。ある。そうですね。バルスは。そう、例えばパンテラもバルス。ギパルもバルス。でもなんか黒いバルスとか言わないですか？黒ひょうみたいな感じ。カラバルス。そうですね。例えばタタリスタンのバルスと言う。だけど、イキヒョウはこっちの中央アジアに住んでるけど、ここら辺は住んでないから、細かくは言葉としてないんじゃないかな。そうですね。全部バルス。バルス。猫科のライオンとトラ以外はなんかバルスって感じかな。まだまだ。これモイモラル。サルたち。モイモラル。モイモはサルです。モイモル。パビアン。ヒヒか。ヒヒ。パビアン。で、モイモル。アラングタン。シンパンゼ。とガリラ。ギボン。モイモル。そうですね。テナガザル。ギボン。ヨルカウハイワン。怠け者。ヨルカウは怠け者。怠け者。怠け者。ヨルカウ。怠け者の動物。で、例えば、シンヨルカウマ。シンヨルカウマ。ミンヤルカウ。家はヤルカウトギャル。エッシェン。働き者はエッシェン。はい。ラマ。一緒ですね。で、クルムスカ・オシャル。クルムスカがアリで、オシャルが食べるってことね。食べる。アリクイ。アリを食べます。そう。中和食でもね、ロシア語でモラビア。アリクイ。クルムスカ・オシャル。で、クングレ。カンガルー。ケングル、クングレ。カタログで。ここまでだ。今日はここまで。たくさんありました。可愛かったです。可愛いですね。
ブネルセあ、ちょっと。セリア、ブネルセ。ちょっと待って。セリアさん、ブネルセあゆあ、うん、あゆ。あゆ、もうあゆ。ニンディ、ハイワン、やらたすん。海水、ハイワン、やらたすん。海水、ニンディ、ハイワン、やらたすん。みんあくおゆやらたん。みんなおゆやらたん。Sin qaysı hayvan yaratasın? Min bars yaratan. Bars yaratan. Barıs yaratan. Qaysı hayvan yaratmışsın? Min yaratmışsın. Min kaban tunguzi yaratmi. Min şülbürüsü yaratmayayım. Min de koban donguzu yaratmayayım. Seriyede koban donguzu yaratmayayım. Donguzu yaratmayayım. Donguz yaratmışsın. Bu da Emily kaçtı. Emily. Mışık mıydı? Ne? Meşe? Meşe yaratan. Min de. そしたら、じゃあ、タタル語でカピバラとかってなんて言うんですか？カピバラ私の大好きな動物なの。カピバラのオーストラリア。カピバラってどこにいるんですか？カピバラ。なんかどこでもいるって感じする。エサツの温泉にいたカピバラじゃん。じゃあ、ウィキペディでちょっと調べたいね。カピバラの日本語名がオニテンジクネズミ。鬼は鬼何？鬼。でもジャナワル。天竺はインドスタン。うん。ネズミはネズミだから。天竺ネズミ。怖い。怖いですね。怖いなのに。怖いね。一番優しい動物らしいです。